日本では夜遅く一人で街を歩く女性をよく見かけます。そんな姿を見ても日本では誰も変に思いません。女性は一人で散歩をしたり、恋人たちと一緒にドライブを楽しんだりします。このように夜のロマンを多様で自由に楽しむ日本人と違い、外国ではこうした夜の散歩やドライブは夢にも考えられないそうです。それで多くの外国人が日本の治安についてありえないと口を揃えています。外国でこのような行動は女性だけでなく男性でさえ絶対にしてはならない非常に危険な行動だからです。そのため日本の治安について知ると不思議さを超えて羨ましいと感じるそうです。日本の慶城大学に在学中のカザフスタン出身の新井さんは日本に初めて来た時衝撃を受けたそうです。彼女はカザフスタンでは夜に女性一人で歩くことはほぼ不可能です。しかし日本では夜に外出しても全然怖くないですし、大都市を歩き回れるのがとても良いです。勉強が終わった後夕方に運動もできます。日本は自由で素敵な国ですと話しています。ところが先日海外コミュニティサイトに目を引く投稿が挙げられました。南アフリカに住んでいて日本に留学してきたという白人の女性は日本で過ごしながら毎日衝撃に包まれていますと説明しました。彼女は日本での経験のおかげで二度と南アフリカに帰りたくなくなったと言っています。彼女に何があったのか確認するためにもう少し詳しく彼女の投稿を見てみましょう。こんにちは、私は日本で大学に通っているクリエです。私は南アフリカ共和国で生まれて育ちました。南アフリカの総住民数は6、4万人程度で、このうち黒人が約 80%、白人が約 10% です。南アフリカ共和国でも貧しい白人はいるものです。裕福でない白人の青年たちはヨーロッパに移民したり、アジアで英語を教えながら生活したりします。さらに多くの人が知っているように南アフリカの治安は非常に悪名高いです。日本で発生する殺人事件の死亡者が年間350人程度だとすれば、南アフリカは殺人事件が月平均1400件に達するほどです。どれくらいなのか予想できますよね。どの都市よりも最も深刻な地域がヨハネスブルグです。ここはトレンディな芸術の都市であるにもかかわらず治安が最悪です。昼間でも銃で殺害されることがありますし、強盗事件も非常に多いです。このためヨハネスブルグの市内を歩いてみると鉄格子を張り巡らせた家が多いです。それに門、垣根、窓、さらにはアパートの入り口まで全て鉄格子が据え付けられています。時計をつけていた旅行者が襲われたこともあります。その旅行者が目を開けてみると手首が切れていたという話は伝説のように語り継がれています。またある観光客はバスに乗れば安全かと思ったらバスの乗客が全員強盗だったという話も有名です。そんなに危険なはずがないと叫んでいた旅行者が5分後には血まみれになって帰ってきたという話も聞いたことがあります。いろいろな理由で私は幼い頃から南アフリカを離れたいと思っていました。そんな中日本留学を夢見るようになり、いつの間にか日本に来て5ヶ月が経っていました。日本留学は私の人生の中で最も良い選択だったと思っています。一人で勉強しに来たからか私はもう大人になった気がします。しかし皆さんもご存知のように外国で勉強することはそれほど簡単なことではありません。食べ物と文化、言語と音楽など慣れないことが多かったです。それで約3ヶ月間泣いてばかりいました。しかし親切で優しい日本人の友人のおかげで困難を克服することができました。そして友人のおかげで日本での生活が時間が経つほど面白くなっていきました。私が日本を選んだのは漠然と東洋に対する関心があったからです。高校に通っていた頃から J-POP が人気を集め始めました。 J-POP はとても洗練された音楽で、私は J-POP オタクになってしまいました。実は日本に来てからアイドル歌手になろうと挑戦したこともありました。その夢は諦めましたが、
サークルはダンスサークルに入って私のダンスの実力を披露したこともあります。しかし私が日本に留学すると言った時、周りの反応はあまり良くありませんでした。私の友人だけでなく家族も同じでした。両親も日本へ留学するより普通に南アフリカで勉強したらどうかと私を引き止めました。しかし私はもっと広い世界へ行ってみたかったのです。南アフリカではなく安全な国で私の未来を切り開いていきたいと思っていました。そのように日本に来た私は大学に通いながら楽しい思い出をたくさん作りました。日本に来る前から日本の文化について勉強してきたので特に驚くことはありませんでした。ただ日本人の友人が意外とお酒をたくさん飲んでいて驚きました。お酒の話をするとこの話をしたくなります。先日私は初めて友人と渋谷へ行きました。私たちはいろんな居酒屋やパブを回りながら楽しいひとときを過ごしました。渋谷にはイケメン、美人、スタイルの良い人などが本当に多いかったです。そこで人を見るだけでも楽しそうでした。日本人はいろんな表情をしていましたし、渋谷には私のような外国人もたくさんいたからです。友人と私は他の学科の男子学生のこと、国際情勢、そしてこれからの未来について話しました。多様なテーマについて話していたので気づいたらかなり時間が経っていました。そのように時間が経つのも忘れて遊んでいたらいつの間にか夜11時を過ぎていました。私たちは物足りない気持ちもありましたが、翌日も授業があったので居酒屋を出ました。私は少し歩きたくて友人に先に帰るように伝えました。日本で生活して5ヶ月が経っていたので道に迷うはずないと確信していたからです。最初は少し歩いてからバスに乗ればいいと思っていました。しかし20分ほどしてから私は人通りの少ない路地に入ってしまい、急に不安になりました。いくら治安が良いと言われている日本でもこんなに人通りの少ない場所は初めてだったからです。焦ってきた道を戻ろうとしたら遠くから3から4人の男性たちが近づいてくるのが見えました。私は急に怖くなりました。男性は大声で笑って騒いでいたのでお酒に酔っているようでした。それに私が早歩きで進むと男性たちも同じように早歩きでついてきたのです。私はとても怖くて足が震えていましたし、額には冷や汗が流れていました。さっき友人と一緒に家に帰ればよかったと後悔していました。そしたら突然日本人男性の一人が私の肩を掴んだのです。私はとても驚いて気を失いそうになりました。そして悲鳴を上げました。ところが男性は心配そうに言いました。あの、大丈夫ですか？私が真っ青になってブルブル震えていると男性が話を続けました。後ろから見ていたのですがかなりふらついていましたよ。ここで一人でいると危ないのでタクシー乗り場まで案内します。外国人なので道をよく知りませんよね。私についてきた男性たちは私が危ないと思って助けるために声をかけてくれたのです。外国人の私のためにタクシー乗り場まで案内しようと思ったそうです。私は緊張がほぐれてその場に座り込んでしまいました。彼と親しくなってから知ったのですが、彼らは私がお酒に酔っ払って座り込んだと誤解していたそうです。私が泥酔してまともに歩けないと思っていたのです。そうして日本人男性は私をタクシー乗り場まで案内してくれて、私が乗ったタクシー番号まで記録していました。私は日本に来て良い人たちに会って安全なところで未来を切り開いています。それだけでなく、ここで生活しながら多くの経験と思い出を作っています。先日私の中国人の友人はタクシーに乗って帰宅中に携帯電話と財布をなくしてしまったのですが、1週間後に警察署から連絡があり紛失物を取りに来るように言われたそうです。連絡が来るなんて想像もしていなかったのですごく感動したそうです。中国では人口が多いせいか紛失物を探してくれる制度自体がないので、物をなくしたら探すより買うことが多いそうです。また他の知り合いはアメリカのサンフランシスコに住んでいますが、ほぼ毎週銃声を聞いているそうです。
初めて聞いた時は、とても怖くて、アメリカは恐ろしい国だと言っていましたが、アメリカに長く住んでいるので、今は銃声を聞いても驚かないそうです。しかし、日本は銃を持ち歩きませんし、女性一人で酒に酔って、真夜中に歩き回っても安全です。外国の大都市を除いた大部分は、日が暮れると歩き回ることさえできない国が多いです。また、日本のように、ノートパソコン、カバン、携帯電話、所持品を図書館やカフェのテーブルに置いたまま歩き回ったり、暴力的過激主義のテロが起きることを心配せず、安心して過ごせたりする国はありません。なので、私は日本にいることに、いつも感謝しています。私は、日本生活が楽しすぎて、南アフリカに帰りたくなくなりました。できれば日本で一生暮らしたいです。時々、もし日本人として生まれていたら、どれほど良かったかと考えることもあります。しかし、今は留学生として、日本でとても大切な思い出を作っているので、毎日感謝しながら過ごしています。その投稿には、日本を称賛する外国人のコメントが寄せられました。私の経験からすると、日本は本当に安全な国です。どれくらいかというと、夜中の3時によって、暗い道を歩きながら帰宅している途中、後ろのポケットからは財布がはみ出していて、手には最新の iPhone を持ちながら、音楽を聴いても、所持品を盗まれたり、襲われたりすることがありません。私は先進国に住んでいますが、私の国では、こんなことは想像できません。日本は、すごく安全で過ごしやすいです。だから、女性たちの経験談も聞いてほしいです。私は、午前3時に、女性たちが酒に酔って、華やかな服装で通り過ぎるのを見ましたが、誰も彼女たちの財布を取ろうとしませんでした。世の中のどこに行っても、女より男の方が安全でしょう。しかし、先進国に住む男性より、日本の女性の方が安全だと思います。皆さんは、アメリカで家に一人で帰るとき、後ろから誰かがついてこないか、常に気をつけながら帰るはずです。私は日本でそんなことをしたことがありません。もちろん、人によっては、そうする人もいるでしょう。日本はあらゆる面で安全だと言えます。夜中の1時に、一人で歩いて帰ったこともありますが、全然平気でした。アメリカの人口密度の高い大都市でそうしていたら、高い確率で何か悪いことが起こるでしょう。また、日本は四方に防犯カメラが設置されていて、ほぼ全ての車にドライブレコーダーが備わっています。日本の国全体の安全が保障されていると言っても過言ではないです。それでも、物騒な街ではあまり遅い時間に歩き回らないようにしましょう。日本の文化生活は夜に始まることが多いです。他の方も言っていますが、日本は夜に歩き回っても安全です。もちろんどこへ行っても悪い人は存在します。それでも日本人は夜も大勢の人が歩いているので、あなたもその中の一人になっているでしょうなど、日本の安全性を称えるコメントが大多数でした。日本は世界的に愛されている国です。大衆文化や美味しそうな食べ物、伝統文化体験など、外国人が日本を訪れる目的は様々ですが、口を揃えて褒める最大の長所があります。夜遅い時間に歩き回ってもそれほど危険ではないという点です。遅い時間でも安心して移動できるだけでなく、スリに遭うかもしれないとハラハラしながら過ごす国が多いのに対し、日本はそのような不安が少なく治安が最高です。また、防犯カメラがあちこちに配置されていて、車両ごとにドライブレコーダーがあって、犯人の動線を把握しやすいです。それだけでなく、通信最強国なので、追跡が容易な点と発達した科学捜査技法で高い逮捕率を誇っています。日本が治安の良い国であることを証明するもう一つの統計があります。それは、一度日本を訪れた外国人訪問客のうち 93.9% 以上の人が再度日本へ行きたいと考えていることです。治安の良い国というイメージと治安強国に対する信頼を持続的に維持していけば、再訪問率を高め、観光産業の活性化にもシナジー効果があります。もう一つ衝撃的なのは、日本は人口がおよそ1億2600万人なのに対し、2020年代に起きた殺人は毎年300件余りしかないという点です。
人口10万人あたりの殺人率 0.26 人で、世界でも非常に少ないです。日本は1950年代までは今と比べて殺人率がかなり高く、1954年までは 3.49 人でしたが、1950年代末から殺人率が減少し、1990年代には殺人率が世界最下位圏を記録していました。一言で言えば、主要先進国の中で人口に比べて最も殺人事件が少ないのです。犯罪組織であるヤクザが存在するため、日本の治安に対して否定的に認識している人もいますが、実際にはヤクザの勢いが20世紀に比べて衰え、貢献力に対抗できない水準まで没落しただけでなく、大多数の分派が企業型組織に変貌するために必死になっているため、現在一般の人々がヤクザを見ることはほとんどありません。また泥棒や強盗などの犯罪数は世界的な基準でも非常に少なく、テロもほとんどありません。このためアメリカやイギリス、スペインなどがあらゆるテロや暴力組織の反乱で社会的に頭を悩ませているのに対し、日本は犯罪に対して心配する必要はありません。これからも多くの外国人がこのように安全な日本で様々な思い出を作ることを願っています。次回はもっと充実して面白いニュースをお伝えします。ご視聴ありがとうございました。